XRP は今、価格が動いていないからこそ、次のフェーズに入る直前の重要な転換点に立っています。今日はこの事実をはっきりお伝えします。こんにちは。ビットレード X 認定パートナーの桜井です。スライドの画像はビットレード X で5万ドル投資した場合の1日の収益になります。この場合、不労所得として月収で100万円を超えてくるので割といいんじゃないかなと思います。いいなって思われる方は定期的にビットレード X の事業説明ウェビナーこちら行っていますので、ぜひ一度ウェビナーに来られてみてください。来週からまた再開をしたいと思います。はい。ではね、今日の内容に入っていきますけれども、今の XRP を見て、もう終わった銘柄じゃないか、全然動かないと感じている方は多いと思います。価格だけを見れば、その感覚は決して間違ってはいません。ですが、今日の話を最後まで聞いていただくと、XRP は価格では見えないところで、明らかに別の段階に入っている。そう感じてもらえるはずです。ではなぜ今このタイミングで XRP なのか。それはビットコインやイーサリアムが停滞する中で XRP だけが構造そのものを変え始めているからです。まず仮想通貨市場全体の状況を簡単に整理します。ビットコインは9万ドル前後で足踏みが続いています。ETF からは資金流出が続き、一部の分析ではすでに弱気相場に入っているという声も出ています。イーサリアムも同様です。将来性はあるものの、今ははっきりしたトレンドが出ていません。つまり今の市場は全部が一斉に上がる相場ではありません。こういう局面では指数的に動く銘柄よりも個別に構造が変わった銘柄が後から評価されることが多いです。そこで XRP です。では、ここからは XRP に関して実際に起きている事実、こちらを整理します。まず多くの人が警戒していたのが XRP のエスクロー解除です。数十億ドル規模の XRP が市場に放出される。普通に考えればこれは売り圧力です。ですが現実はどうだったでしょうか。エスクロー解除が行われたにもかかわらず取引所に置かれている XRP の量はむしろ減っています。これは何を意味するのか。 XRP が売られるために市場に出てきているのではなくて、誰かに吸収されている状態だということです。実際大口、いわゆるクジラと呼ばれるウォレットは XRP を継続的に買い増ししています。さらに ETF や機関投資家の資金が市場に出た XRP を吸収しているというデータも出ています。それでも価格は大きく動いてはいません。ここで多くの人はやっぱり XRP は弱いって判断をします。ですが、ここが今日一番大事なポイントです。XRP に関しては多くの人が見落としている意外な事実があります。それは XRP は売る人が減っているということです。過去の XRP はどうだったのか。少し上がると売られる。ニュースが出ると一瞬上がってすぐに叩き売られる。典型的な短期売買の銘柄でした。ですが今は違います。エスクロー解除があっても価格が崩れない。取引所残高が減る。これは XRP が動かないから弱いんじゃなくて、動かさずに持たされている状態に変わってきているということになります。つまり XRP は今投機の対象から保有の対象へ性格を変えつつあるんです。これは価格以上に重要な変化です。ではなぜ XRP だけがここまで構造を変えられたのか、背景を一緒に見ていきましょう。一つ目は規制です。長年 XRP につきまとっていた規制リスクがかなり後退しました。これによって機関投資家が触れない銘柄から使える銘柄に変わったんです。そして2つ目は実需です。XRP は決済や送金だけでなく現実資産のトークン化、いわゆる RWA の分野でも使われ始めています。これは値上がりするから買うではなくて、
使うから持つという需要です。そして3つ目は、リップル社の立ち位置です。リップル社自身がこれまでで最もいいポジションで新年を迎えていると発言しています。これは価格予想ではありません。事業とインフラの話です。この3つが重なった結果、XRP は他のアルトコインとは違う道を歩き始めているんです。では、今 XRP 相場を投資家としてどう見るべきなのか、僕の結論をお伝えします。今の XRP は強気相場でも弱気相場でもありません。正確に言うと、次に動くための準備段階なんです。こういう相場で一番やってはいけないのは、短期の値動きに振り回されることです。大事なのは、構造が崩れていないかどうか、供給はどうなっているのか、誰が持っているのか、どこで使われているのか、これを見ると XRP は決して崩れてはいません。むしろ動く前に静かになる典型的な形に近づいているんです。では、ここからは少し視点を変えましょう。こういう相場では裁量だけで勝ち続けるのは正直かなり難しいんです。最近は相場分析は自分で行いながらも運用の一部を AI に任せるっていう人も増えてきています。例えば僕が使っている BitTradeX のような AI トレードサービスです。BitTradeX はイギリスの法人でアメリカの MSB 登録 SARTIC でも上位評価を受けていて AI が24時間運用を行う仕組みです。補填システムもあり安定してステーキング報酬が入っているのが今のとても魅力的なところとなっております。これからの時代っていうのは投資においても AI を使うっていうのが当たり前になってくると思います。そう思いませんか？生活においても仕事においても AI がどんどん入ってきていますよね。だったら投資においても AI が入ってくるっていうのが当たり前と思いませんか？そして BitTradeX は AI を使ったステーキングをしてくれるんですね。なのでポートフォリオの一部を AI 運用させていくっていうのはこれからの時代を考えるといい戦略になるんじゃないかなと思います。BitTradeX に関しては定期的にウェビナーを行っています。また来週から行っていますので興味のある方はぜひ一度参加されてみてください。そして僕は今こう言いました。これからの時代は AI が当たり前になる。皆さん AI を使いこなせていますか？よく AI ってわからないんだけどなって言われる方多いんではないでしょうか？そういった方に向けて僕の方が AI を勉強する場っていうのを提供しようかと思っています。こちらに関してもまた新しくウェビナーをね、行っていこうと思いますので AI を使いこなしてみたい。AI って一体どういったことなの？そういう方はね、ぜひ一度こちらのウェビナーの方にも参加されてみてください。こちらのウェビナーも来週から開始していきたいと思います。はい、ではね、話を XRP に戻しますよ。もし今の供給吸収の流れが続いた場合、XRP はどうなるのか、急騰するかどうかは誰にもわかりません。ですが、一つ言えるのは、評価軸が変わる可能性があるっていうことです。上がるアルトではなくって、持たれるインフラ銘柄として見られる。そうなった時、価格はニュースよりも先に動くことが多いです。はい。ということで今日のまとめです。XRP は価格だけを見ると確かに地味です。ですが、その裏側では供給、保有者、用途、すべてが変わり始めているんです。皆さんは XRP をもう終わった銘柄だと思いますか？それともまだ評価されていない段階だと思いますか？相場を見る視点が変わると同じチャートでも全く違う景色が見えてきます。これからも一緒に表面的な価格だけではなくって本質を見ながら資産運用をしていきたいなと思っております。そして今日の内容が少しでも参考になれば嬉しいなと思います。はい、本日の内容は以上です。今後も暗号資産の海外での最新情報をお届けしますので、ぜひ暗号資産情報が気になる方はチャンネル登録をお願いします。そして今日の動画の内容が参考になったと思われたら、高評価の方もよろしくお願いいたします。では、最後に重要な点をお伝えしておきます。暗号資産の投資には価格変動のリスクが伴います。特に短期間で大きな価格の上下が起こることがあります。したがって投資を行う際には、しっかりとリサーチを行い、ご自身のリスク許容度を確認した上で判断をするということが大切になります。投資は自己責任で行うものであり、他の人の意見や情報に左右されず、ご自身で納得してから行うようにしましょう。この動画はあくまで情報提供を目的としていますので、最終的な投資判断はご自身で行っていただくようよろしくお願いいたします。では本日も最後までご視聴していただきありがとうございました。